というわけで無事に入国できたので宿の方に向かいたいと思います。ロンドンに来たんですけど、実は私今回乗り継ぎで実はスコットランドの方に先に向かうんですね。すぐロンドンに行くんじゃなくて、そのガトウィック空港の近くの宿で、一泊して明日スコットランドの方に向かいます。でスコットランドからの帰りはヒースロー空港を利用するので、まあその場合私はもう一旦ここで入国しているので国内入国になるんですけど、まあ、そのねヒースロー空港の様子もちょっとそこで見たいと思います。次回また多分イギリス入る時も絶対ガトウィックを使おうって今思ってます。はい、というわけでご視聴ありがとうございました。この内容と同じ内容ブログにも記事にしているので、私のブログもぜひチェックしてみてください。それでは。